撮ってんの。おしゃれな名前。私ずっとエッセンシャルです。なんか勝手に家であるの使ってるからメリットとかある。ある。夫婦でメリットの CM 狙ってきた。問題。東京都にある鉄道の駅の中でひらがなで書くと7文字以上の駅。駅も入れるの10個答えろ。駅入れるわけない。二子玉川。清澄白河。吉祥寺。東久留米。阿佐ヶ谷。待って。日よ、等々力。表参道。天王寺アイル。三軒茶屋。武蔵小金井。俺も出してる。いやーすげえ。